うちょっと丸くなれる。よしよしよし。でここからこういくと手が逆に回旋してしまうので、こっちに持ってくるようなイメージですね。そうするときれいにトルクがかかると思います。じゃあ肩楽にして腰も楽にして。はい、いいですよ。こんな感じで、いつもこっちにね突っ込むんですけど、この時だけはグッとかかとに組み込むときれいに深く入ると思います。OK。よし、行きましょうか。いいアジャストでした。